誕生日の花は周回道です。そして花言葉は片思い繊細といったものです。深夜便の誕生日の花にちなんだ短歌です。周回道の盛りの庭に立つ人が一人もいいと静かに言いき、周回道の盛りの庭に立つ人が一人もいいと静かに言いき。作者の鳥の海明子さんは、一人もいいものだとつぶやく裏には一人になった寂しさもあるのかもしれません。片思いが花言葉であることを知ると、ちょっと切ない気持ちになり、ちょっと切ない気持ちにもなりますと話しています。周回道の盛りの庭に立つ人が一人もいいと静かに言い切る。誕生日の花と短歌でした。さて、今夜のラジオ深夜便も夜11時20分からの放送です。その内容をご案内いたしましょう。11時台は日本列島暮らしのお便り、山梨県山中湖村坂本健介さんです。ナイトエッセイは消費最前線で京野菜を売るその3回目、農業プロデューサーの丸山光明さんのお話です。0時台ワールドネットワークはイギリスコルチェスターから黒川一子さんです。そして大人の旅ガイドは名園散歩、東京農業大学名誉教授新次磯谷さんのお話です。1時台は特集乗り物アラカルト、鉄道音の旅のアンコール放送です。津軽リンゴの実る頃と題して、江南鉄道大鰐線大鰐中央弘前間を伊藤健三アナウンサーがご案内いたします。2時台ロマンチックコンサートはポピュラー名曲アルバム、ポピュラーヒット年代史1979年の作品からお届けします。ホットスタッフ、ロジカルソング、悲しきサルタン、その他です。3時台日本の歌心の歌は思い出の歌謡スター藤恵子さんの特集です。新宿の女、はしご酒、京都から博多まで、その他の曲をお届けします。そして4時台明日への言葉はオペラ王ヴェルディの考えた老後の幸せ、作曲家の青島博さんのお話です。ラジオ深夜便、今夜の担当は宮川康夫アンカーです。今日は台風24号の動きを30分ごとにお届けしてまいりました。この後も、どうぞ気象情報、台風情報に、ご注意いただきたいと思います。